した。計6888万1111円のポストが必要です。どっからですか？この塗装費用20万円カットできました。はい、今山火事にじょうろで水かけました。2620万円カットできます。は？そこカットしたらそもそものデザイン構図が成立しなくなるでしょ。はい、また燃え広がりました。魔法カメラトマトっていう。ああ、エアポッド最近。まあはい。どんな人？すっごい気になるんだけど。普通の人だよね。普通の人です。だってこの人たちと結婚した人なんですよ。普通じゃないよね。どういう意味ですかそれ？もしかして下ネタがすごいんですか？下ネタはやめてください。下ネタじゃないですよ。知り合いの河合さんは彼女の柔道の締め技がすごいからプロポーズしたんです。それ下ネタよりやばい人じゃないですか。性格に